はい、どうも皆さんこんばんは、最低マンです。ルイージマンションやっていきたいと思います。よろしくお願いします。最終パートになります。最終回ですね。残すところは15回、最上階のみです。屋上かな、もしかしたら。ピーチとねマリオがまださらわれている状態です。この回で救出できるかなと思います。最終回ですね。ルイージマンションやっていきたいと思います。ペントハウス、なんかボス戦だけできそうな感じの部屋ですね。なんか入り組んでる感じがないですね。うん、まあいろんな部屋あるのかな。15回行きましょう。もうこれ最後ですからね、このパート。いや本当にね、短いようで短かった。ルイージマンション最後の戦いです。なんか初期の頃のね、あの実況を思い出した感じの実況だったんですよね、僕的にですけど。さあ、感慨深いこのルイージマンション。最後の最後までビビってますね、ルイージ君は。ホラー要素ゼロのねホラーゲーム。ライブでやればどんな感じだったのかなっていう、ちょっとその辺の興味シーンはありますが、興味シーンはありますが。エレベーター降りてったね。もう退路はないってことですか。さあ出てこい、マリオとピーチ返してもらおうか。テレサとあとオボス、こいつがいますね。テレサもまだ倒していないです。いや化粧はいいだろ、別におめかしするようなあれじゃないぞ、別に間柄じゃないぞ。まったく、なんて無能な手下のもなのよ、ルイージをここまでたどり着かせるなんて。鍵渡したのも良くないと思うんだよね、エレベーターの。でもまあ、あんたとあの博士のことを少し甘く見ていたってことは認めるわ。それにあんたがこうしてここまで来るなんて考えようによっちゃ悪い話じゃないってものよ。だってルイージ、あんたはね、あの方にお届けする最高のプレゼント、私の手でと捕まえてお届けすればキングテレス様に気に入られること間違いなし。そのプレゼントの方からわざわざやってきてくれたんだから、なんてありがたいことかしら。そうね、俺にキングテレサ様にお願いして、あんたをこの絵の隣に飾ってもらうことにするわ。お、マリオ、絵の中に飾られたらどっちがどっちか分かんないよね。 M と L の違いしかないよね。さあルイージ、マリオを助け出したければここまでたどり着いてみせなさい。途中でやられても私をがっかりさせるんじゃないわよ。途中でやられてもってことはキングテレサが来るのか。いや違う、キングテレサ様にお届けするって言ってるから、キングテレサがあいつを守るために出てくるわけがないんですね。見たかね、あれは君の兄さんじゃ。ついにホテルオーナー自らお出ましというわけじゃな。さあ奴との対決の時じゃぞ。マリオ君を助け出すためホテルオーナーの居場所を突き止めるぞい。ホテルオーナーの居場所か。待って、俺の絵が微妙に見えるんですけど、あの間から。気のせいでしょうか。いや気のせいじゃない。とりあえずこの雲だけもらっていきます。雲はお宝になりますよっていうコメントがすごくなんか懐かしく思います。あ、これさ覗けんじゃない。あ、俺のポスターか。他は金の雲がいるだけ。あ、グイジだったら入れるようになってんね。今の間にグイジだったら入れるみたいなのが分かりましたよね。だからどこかに穴があるってことでしょうね。さあルイージの穴はどこなんでしょうか。ここが怪しいですよ。ええ、ここがすごく怪しいですよ。やっぱりね。行ってこい、ルイージ。行きましょう。まあとりあえずお金もね、もうほとんどお金使い道なかったですけどね。まあ一応もらっておきましょう。俺のポスターももう回収しといて。実はね、こいつらってさ、別に悪い奴らじゃないんじゃないかなって俺ちょっと思い始めてるんですよ。このお化けと、さっきのマダム。あいつも実は、取れないじゃないか。実は悪い奴じゃないんじゃない説が俺の中で浮上してきていまして。キングテレサは本当に悪いけど、他のお化けたちはそんなに悪くないんじゃない。あ、こうですか。はいと、手の込んだ仕掛けですね。さあそろそろ敵が出てきてもいいんですよ。仕
覚が俺に襲いかかってきてもいいんですよ。もうほとんど残ってないのかな、幽霊が。手下の幽霊が。その可能性はありますね。なんか薄気味悪い最上階だな。うわ、なんかキングテレサを崇拝してるんだね。あ、ここでなんかボス戦しそうじゃない？このフロア、バイオハザード2のラスボスと戦ったエリアにすごく似てますけど。ひっぺがいてやるよ、こんなもん。ん？何これ、ひび割れてんのかな、ひび割れてんのかな。今回のパートはできうる限りノーカットでいきたいなと思っております。もう最後なんでね、もう何分になろうとそのまま流したいなと思っております。ルールールール、向きが微妙に違うね。これも何かのヒントなんですかね。ほら、向きが微妙に違うんだよね。何なんでしょうか。関係ないのかな、関係ないのかな。ありそうだけどね。なんかすごい怪しいけど。引っ張ってみます。関係ないか。なんか、はめ込めみたいになってんのか。何か取ってきてはめ込めってことなのね。この階の中に多分何かはめ込むものがあるってことだと思います。ちょっと探しましょう。多分なんかさっきからちょいちょいあった。ここもなんか扉ってなってない？違うのかな？扉っぽいんだけど。あ、ここは何かあるわ。あ、これ二人で夕日見てる絵じゃない？これ。テレサと。あ、これ剥がせるな、多分。ね。これ多分剥がせるよね。だって、マップに扉ってなってますもんね。あ、ここか。ここがなってんのか。ブラックライト。やっぱりな。やっぱりなって言いながらめっちゃ時間かかりましたけど。よし。まあ多分もしかしたらね、ルイージマンションほとんど見てなくて、パート1見た後に、もう次がこの最終回だけ見に来たよっていう方もしかしたらいらっしゃるかなと思うんですけど、それでもいいと思ってます。それを面白いと思っていただけるのであれば、俺は嬉しいですよ。まあできれば全部見てもらえればね、全部の回俺全力投球でやってますんで、全部見てるよっていう方もね、ありがたいですけれども。なんだ、ルイージ君気をつけるんじゃ。目に見えないレーザーが貼り付けられているぞ。ブラックライトってことか。ブラックライトだったら見えるみたいな。床のパウダーを巻き上げるんじゃ、しばらくの間レーザーが見えるようになるぞ。ああ、こういうことか。なるほど、こっちだったら通れるわ。レーザーが見えるようになるぞって言われても、レーザーの発信源がどこかわかんないんだよな。レーザーを発生させてる装置がどれなのか。あ、お宝か。こいつのハイヒールとかももう全部回収してやりますよ。もうこんなもん持っててもしょうがないでしょ、幽霊は。グイージに行かせれそうではあるんですけど、ここね。これ化粧道具でしょ、これ。とりあえずレーザー発生させるのはさせるんですけど、右のところもいじれるのかな。ここ当たっちゃうよね、これ多分。いけたか。よし。とりあえずがっぽり、たんまりいただいて。めっちゃ稼いでんな、このホテル。許さんぞ。よいしょ。はい。どういうことでしょうか。ここも何かの仕掛けなんでしょうね。あ、左に鍵。鍵が一つあります。これを四つ取らないとダメってことですか。うわぁ。あ、バランス取れってことかな、これで。痛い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 。逆向き。ここレーザー出てたら知りません。よし。これでレーザーが止まります。で、反対側ですね。行きましょう。引き上げて、
すっごいもどかしいわ。引き上げて、引き上げる。よし、来た。OK です。1つ取りました。あと3つです。戻りましょう、戻りましょう、戻ります、戻らせてください。よし、はい、行きました。別のフロア行きましょう。で、ここを行ったので、次多分ここですかね。ここに扉がブラックライトで出せますね。ここの謎も解きましょう。鍵かな。向こうに行く方法なんですけど、いった、またこれか。いや違う、レーザーだ。レーザーが今床に発生してたんだ。もうこれは避けれないっすわ。どうやって避ければいいんだよ。今のは避け、これグイージー行かせますか。雫とかでも死にそうな感あるけどな、今のグイージーだったら。水滴みたいなの落ちてたから死んじゃう可能性あったけどな。ここは回復エリアなのかな、単なる。いや、奥行けるわ。行きましょう。さあ、たんまりいただきますよ。最後なんで、もうがっぽり入手しますよ。お？お？テレッサ？取れないな。ちょっと向こうから多分戻ってくるんだね。ここだね。こうですね。です。これやり込みアイテムですね。なんかやり込みアイテムとかを入手してる人とかも多分いるんでしょうね。よし、レーザーが出てるから、レーザー無視して、とりあえずレーザー止めないとダメだ。よし、 OK。 今のは多分グイージに回収するだけのエリアかな。とりあえずレーザー止めましたね。これで一安心です。トイレットペーパーか。トイレットペーパーに札使うなや。お札でお尻拭くなよ、あのババア。悪趣味極まりないな。これはおそらくなんですけど、水を入れたら上がってくるみたいなことじゃないかなと思います。よし。はい、ありがとうございます。2本目ですね。あと2本。戻りましょう。レーザーも止めてるんで安心です。体力が結構減ってしまったかなと思うんですが、まあレーザーも止めてるんで、戻りましょう。あと2本。なんもないか。この BGM、やっぱ最後、このルイージマンションの BGM なのがまたいいですよね。ここ行ったから、あと2つどっかに入れるところがあった。あった、あった、ここだ。ここですね。まあ、骨1本買っといた方がいいかもね、ボス戦前とかに。お金いっぱいあるから、うん、骨ちょっとボス戦入る前に買っとこう。てか死にかけた骨買おう。骨縛りとかね、まあ、こっちでももう縛んのかよと。僕あの縛りプレイ大好きな配信者なので、昔ニコニコとかでは俺めちゃくちゃ縛ってたんですよ。いろいろ縛りプレイの人みたいになってましたよ。実はね、ナイフ攻略とかやってました、バイオハザードの。ニコニコに YouTube に上がってないですけど、 YouTube にはねアップできないんですよ。なんていうのかな、著作権違反、著作権違反の俺、曲とか著作権違反というか、俺曲を勝手に引用して使ってたから、 YouTube にアップするとね、バンされちゃうんですよね。だからニコニコにはアップできるんですけど、だからニコニコの僕のアカウントにあるんですよ。なんか俺もう3年ぐらい、もそんないかないかな、2年ぐらいね俺更新してないんですけど、それでもまだフォローしてくださってる方とかいるんですよね。まあ、その方は多分 YouTube の存在を知ってくださってる方だと思うんですけど、ニコニコもニコニコで楽しかったですよ、なんだかんだ言って。
ニコニコの方がね、今もうあんまり残ってないっちゃ残ってないですよ。まあやっぱニコニコ勢はニコニコ勢だから、まあ、来てくださってる方とかいるけど、まあそんな昔話はこれぐらいにして、まあ続きはライブの時にでもね、昔話はさせてもらえたらなと思います。興味ねえよっていう方もいらっしゃるかなと思うんですが、ここはね上に行かないとダメなんですけど、上に鍵があるから上に行かないとダメなんですけど、これを買い、わかった、ま、ルイージをここに置いてグイージに回転させるんだと思いますよ。お任せください。こうですよ、こうでしょ。いやこれ逆、あ逆だからルイージこっちだ、ルイージこう置いてこれで回転だ。どうだどうだ、回転してくれ、どうだ、回転しないんですか。あ、わかったぞ、こうじゃないですか、これで上に上がる、回転、うん、レーザーは止めれるな、これでレーザー止めに行くか、とりあえずグイージで、あーグイージ取れないんか、ここマジかよ。あー地下か、ここ、うわー、もう違うの、穴なんだここ、マジっすか。あーレーザー出てるんだねやっぱりね、そうか、レーザーでグイージ切れ、消えちゃったんか。これでも回転させれるけど、ここちょっと難しいですね。これで、あ階段フロアに出るんか。でレーザーがまだ出てるってことじゃないの、鍵がどこにあるのかですよねこれ。あー炎燃えてるんだねここ。そうか、グイジ炎にやられちゃうからな、なんとか炎を止める方法がどこかにあるはずです。さっきのなんかあれが怪しいかなと思います、あのレーザーポインターみたいな、なんか消すやつあったじゃないですか、あれが怪しいんじゃないかなと思った。鍵じゃん。ああそうか、レーザーが出てるんだ。じゃあどうすりゃいいんだ。まあこれとりあえずいけますわここ。ああそうだ、レーザーだ、バカか俺は。中に入、ああもうレーザーだ、バカか俺は。レーザーが出てるんだよねこれ。ここはまあいいんですよ、この次のここがレーザーが、わかった、奥からだったら入れますねこれ。わかりました、謎は全て解けました。さっきの階段があったエリアでルイージを奥に行かせて、グイージが回すんです、奥から入ってくるんだわ。こうしてルイージを奥に行かせ、グイージを召喚し、この辺とか多分カットしてると思うんですよ普段のパートだったら。ただ今日はもう最終回なんでノーカットでお送りしてるかなと思います。こうですね、でこれでレーザーを止める、でさっき出ていたレーザーも止まるので、ここもまあまあ回転ですね。これで鍵を入手できますね。奥のなんか炎が出てたところは多分やり込みアイテムの入手場所じゃないかな。なのでとりあえず今回はまあ鍵だけでいきますか。奥のなんかグイージが入れて炎が出てた場所あるじゃないですか、あそこは多分、あの奥は多分テレサの置物があるエリアじゃないかなと思います。よし行こう、あと一つ。うわなんで砂溜まってんの、うわーこれ俺の嫌いなやつだ、ファラオエリアのやつが来やがった。ほらもうお前ら来やがった、くそまたかお前ら、トラウマ界のやつじゃないですかこれ、俺のトラウマ界のやつですよ。
勘弁してください。なんか同窓会みたいなのやめましょうや。同窓会みたいなのやめましょうや。もう一匹いるんでしょう、どっかに。もう一匹いるんでしょう、どこかに。いた。くそ。とりあえずライトで。もうヘビに騙されることなく倒してしまいましょう。死にかけてんのか、とりあえず。とりあえず回復だ。回復優先します。こいつもとりあえず転倒させて吸収し、痛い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 。ハムナプトラとか、なんか結構映画の話を僕するかなと思うんですけど、最近の映画でですね、なんだったかな、海底50メーターのところに、置き去りにされて抜け出すみたいな、そういう映画を見たんですけど、まあ、海底50メーターなんか抜け出すぐらいのなんか、検索で調べていただければ出てくるかなと思うんですけど、わりかし面白かったです。なんか二人の女の人が、ある事故で、その、サメを見る、なんか、カゴみたいなところから、行っちゃうんですけど、海底にどんどんワイヤーが切れちゃって降りちゃうっていう話なんですよね。グイジね。ワイヤーが切れちゃってそこから降りるみたいな話なんですけど、その降りていくうちにそのいざこざでどう脱出するかみたいな、それを1時間半ぐらいずっとやってるんですよね。お、鍵が簡単なところにありますよ。まあ、面白かったというか、僕が結構個人的に好きな感じの映画っていうだけなんですけどね。ああいうなんか閉鎖的なところで展開される映画ってわりかし結構好きなんですね。うわーっと、これは抜けれるんですね。抜けれないと思うじゃないですか。これね、実は抜けれるんですね。抜けれましたね。抜けれなかったかっこ悪かったな、今の。ここは宝箱と大量のネズミか。グイジはあの間は入れないよね、さすがにね。これが怪しすぎる。ふわはははどこかにあるはずですよ、隙が。ダメだ、どこかに入り込む隙があるはずです。あ、今のところか。今のところなんて通れるかな。あ、今のところかな。いや、こんなん。くそ、これ死んでしまうわ。絶対死ぬ、これ。あ、今のところかな。うわー、はい、いけました。よし。死にかけ満身創痍ですが、いけました。僕はいつだってクリアするときは満身創痍ですよ。 OK です。あれが最後の鍵ですね。あとは体力を回復できればいいんですけども、体力が回復したいなーっていうとね、ハート出てきますんでね。これで大抵のゲームは攻略できますからね。フラグで大体のゲームは攻略できますよ。逆を言えば大体来てくれますから。OK。ラストの鍵を入手しました。これでもういよいよテレサを倒すだけです。くだらない話とか結構しましたが、これがノーカットですよ。まあ、全部こういうのでやれば、とんでもなくぐだった回がめちゃくちゃ出てきたかなと思うんですけど、まあ、こういうのも最後ぐらいね、いいかなと思います。敵か。ルイージ出します。ここであんまり食らいたくないので。違う、食らいたくないので、まあ、79ってちょうどいいんですよ。ハート1個取れば回復できるんで。おーイエス。
さあ、ハートが欲しいですね。ハートが欲しいですね。あざす。ここ今お宝があったことを俺は見逃さなかった。よし、行きます。テレサが怒ってますね。さっきこんな怒ってたっけ。さっきこんな怒ってましたっけ。こいつ気のせいかな。なんか BGM が徐々に変わってきてます。あ、これ最後の雑魚敵かな。うわうわ、もういくらでも来い。相手になってやろう。ブワッコーン吸収。ポッコーン。小物が何匹集まろうが俺の敵ではない。そう、何匹集まろうかな。もう全員来てんね、これ兵隊多分。まあこれ兵隊多分全員来てますよね。よし、巻き込み事故でがっぽり倒しまして、これ食らったらちょうどこれ来てくれるみたいなシステムになってんのかな。なんかすごく助かるんですけど、なんかダメージ受けたらね、ハートがちょうど出てくるような、なんかそんな感じになってるような、そんな気がしますね。こいつも、こいつはまあ誘発で奥の赤いやつも巻き込めたらいいかなっていう感じですね。ああ、もうくっそ、ライトが定期的に襲ってくるから時間がないんだねこれ。よし、ゴーと、ライトが来てドーンドーン。さあ、どこ行ったあいつ。あの塗り壁どこ行った。いた。時間がないですからね、ここ一旦避けます。逆サイド回り込んで、次レーザーが来る前に仕留めましょう。 OK です。あ、これ食らったらちょうどハート出てくれるような感じになってますね。ありがたい、ありがたいシステム。ちょっと骨買いましょう。もう潤沢にお金あるから少しでもちょっと使わせてもらおう。これなんか骨をいくらか取ってクリアすると何か家がもらえるみたいなさ、なんかそんなんないかな。6つの金貨みたいなさ、そのワリオランドみたいな、なんかそんなシステムないかな。お金の量によってなんか建物作れる建物が変わってエンディングが変わるみたいな、任天堂のお家芸なんですけどそれ。ベロに過激差し込むの結構痛いんじゃ。実際にやったら痛そうですけどね。さあ、マリオとピーチ姫を救助します。そしてマリオからピーチ姫を奪う、それがルイージの本当の目的ですよ。このルイージマンションの本当の目的はピーチ姫をマリオから奪うということですからね。さあ、最終フロアですか。いよいよ終幕ですね、このルイージマンションも。待って、結構お金あるな。ああ、ああ、ああ、なかなかやるじゃない。あんたみたいな壊れがここまでたどり着くなんて本当に生意気ね。それどころか私の手下を次々とそのおかしな掃除機で吸い込んで、そして挙句の果てに あんた私の大切なお化け猫まで捕まえやがって。こんなはずじゃなかったのよ。うわー、怒ってる。うわー、ぶち切れてる。化けの皮が剥がれました。まさにね、化粧が剥がれましたね。あんたがキングテレス様から逃げ出すなんて卑怯な真似するからいけないのね。私は今頃ね、本当だったらキングテレス様がお褒めの言葉と信用をつかみ取っていたはずなのよ。
それなのに、それなのに、あんたのせいで全て失ってしまったじゃないんだ。そんなに変わってないな。さあ、それじゃあ始めるとしましょうか。私自らの手であんたを片付けてあげるとするわ。そして私はキングテレス様から認められるのよ。覚悟はいいかしら、ルイージ。少しは私を楽しませてみせなさい。さあ、どんな攻撃か、まずはそれを見極めましょうか。まあ多分強いんでしょうね。さあ行きましょう。まずは敵の攻撃方法を見極めるところからですね。レーザーか。これはジャンプでかわします。で、まだ来るのか。レーザージャンプでかわして、グイージかな。グイージの入れるところはあるので、うおー、マジかマジかマジか。あ、これグイージに行かせんのか。ちょっと待ってください。グイージにとりあえず出撃させて、あ、切っていけみたいなことか。くそ。とりあえず電源切っていってレーザーを止めていけってことだ。で、もう一本右上と左下にあんのか。これちょっと一旦戻します。いけないんで。くそ。これでレーザー元通りとかだったらめちゃくちゃ強いですね。とりあえずジャンプでかわして縄跳びして一発か。あ、レーザー復活しないんだね。こいつとりあえずライト、あー、ライト反射、反射までできんのか。これライトかな。ライトで吸収か。うわー、くそ、逃げやがった。あいつ、この鏡すごく邪魔ですよ今。くそ、あいつ逃げやがんのか、レーザーのとこまで。これは厄介ですね。だからレーザーやっぱ切らないとダメだ。で、右下からも潜らせて、ここでグイージ行かせます。潜ってどっから切れるんだ。いや、でもこれ切れないよね。ここ切れる空間がないんだよな。うわ、来た。この空間だったらワンチャン逃げられない可能性があります。逃がすな逃がすな逃がすな。よし、 OK です。これなんだ、ハートか。レーザーね、うまかわしま、いった。そう、3本 ?3 本はジャンプじゃかわせない。物理的にかわすしかない。また3本か。これ反対回りですね。よし、でレーザー復活したんか。まあ、すぐ止めれば問題ないですよ。レーザーとりあえず切って、で、このもう2本のレーザー切れないから、こっちのこの空間だけで倒せってことだと思います。グイージは下に置いといて、さあこれ撃ってこい。この広い空間に誘い込んで、こっちでダメージ与えられないと逃げられるんで、レーザーのところまで逃げられたらダメージ与えれないので、逃がさん。よしよしよいしょ。で、レーザーまた復活するからってことでしょう。その間に回復します。 OK。 うわ、ダブルなってダブルなってる。いや、それは食らいますわ。間に合わないっすわ今の。くさいか。これできるだけインコース通らないと。うわ、危なっ、危ねえ。
V 字また行かせましょう。一本消してすぐさま下行って、もう一本消し、急げ急げ急げ、間に合った、間に合ったけどいる場所が悪いので、くそ、これなんとか広いところに行きたいですね。これくそ、いた場所が悪かった。これ食らいながら抜けれないかな、向こう。この狭い空間じゃ多分ダメージ与えれないと思うんですよ。そうですよね、いけないか、いけないな。ここだったらこの狭い空間に入ったのが良くなかったです。で、グイジじゃないとこれ抜けれないし、だから切ってないところは入っちゃダメですね。だから切ったのが緑のところだから、緑のとこ入らないとダメですね。3本か、まあ、いざとなったらまだ回復できますからね。緑のところ入らないとダメです。ここ入れば安全ですね。よし、ここだったら逃げられないでしょ。よし、2、3、4、5、あーと一発なんだけどな、くそ、あと一発だったんだけどな。レーザー全部復活したんで、これグイジ行かせないとダメです。こいつの攻撃を受けた後グイジ行かせます。ライトスタンして、下グイジ行かせて、ライ電源切って、緑を切ったの で下の黄色も切ります。これでルイジに戻す。はい、こんなもん俺には当たりません、申し訳ないですけど。めっちゃ笑ってんじゃん、めっちゃ爆笑してる。そんなに面白いことないけどな、今面白いシーンなかったですよね。今黄色が切れているのを俺は見逃さなかった。私は見逃さなかった。もらった、ラスト、あとは吸収だけで倒せます。最後の化粧して、なるほどね、最後死ぬ時も綺麗なまま吸収されたいと。最後なんか吸収される直前なんかみんなアピールするみたいな。あとはじゃあキングテレサだけですか。キングテレサがどこかにいるのか、あ、マリオだ。よし、オッケー、情けなかったな、マリオ、マリオタイム。マリオは今回今作楽でしたね。ピーチがいると。This way、 こっちだよってね。おマリオはやっぱり頼りになりますね。やっぱ頼りになりますね、マリオは。なんだかんだ言って。さすが、30数年戦い抜いてきただけありますね。一瞬で捕まえましたけどね、あいつ。ん？その扉の向こうからただならぬ気配を感じるぞい。ルイージ君。それでは君はその先へ進む覚悟はあるのじゃな。もちろんです。そうか、ならば何も言うまい、ルイージ君。わしはここから君の幸運を祈るとするぞい。ではくれぐれも気をつけ。ん？なんじゃ、ぬお？どうした、小山が、なんか襲撃されましたよ、小山。